え、全部捨てた？だったら何か問題でもあるわけ？湧き上がった強い怒りは途方もなく大きな失望感にかき消された。どうすればいいのか分からず、市の廃棄物処理課への連絡やゴミ収集業者への連絡といろいろな考えが頭をよぎる。けれどそれらの考えもどれもまとまらなくなって悲しみだけが突き上がっていた。俺にとっては宝物でも他人にとってはただのゴミ。しかももう何時間も前に回収されてしまった。これからどうアクションを起こしたところで何一つ戻っては来ないだろう。何よ、邪魔だったんだから別にいいでしょ。男なら割り切りなさいよね。こちらの悲しみも知らず平然とそんなことを言う妻。俺は胸の奥に再び怒りの炎が燃え上がるのを感じた。俺の名前はフミヤ、32歳。ある専門商社の営業マンとして働いている。仕事はおおむね順調で、会社の業績もまずまずだった。妻とは仕事を通じて知り合った。知人の紹介で交際を始めた頃、明美は同業他社で事務の仕事をしていた。3年ほど付き合ってこの人しかいないと思い、俺からプロポーズした。結婚したばかりの幸せな毎日のことは今でもよく覚えている。週末が来るたびに2人で車を走らせて行きたいところにはどこでも行って、あの頃は本当に輝いていた。悩みといえば一つだけ、なかなか子供ができないことだった。不妊治療を受けてみよう。こういうのはなるべく早い方がいいって聞くよ。そう？もう少し2人だけで頑張ってみようよ。自然妊娠が一番いいよ。子供を産んでくれるのは明美だ。俺は彼女の意思を尊重した。けれどある日、俺はとんでもない書類を目にしてしまった。明美が不在の時、彼女のバッグから産婦人科のマークが入った書類が見えて、中絶手術の同意書？俺の署名と捺印がある。中絶手術を受けるには特別な理由がない限りパートナーの署名と捺印がいる。帰ってきた明美に事の次第を尋ねると、彼女は泣き出した。ごめんなさい。私、本当は子供なんて欲しくないの。産みたくないの。痛い思いをするのも泣きわめかれるのも考えただけで生理的に嫌なのだという。俺は絶句してしまった。それならそうとどうして早く言ってくれなかったのだろう。嘘の署名と捺印でせっかく宿った新しい命を葬ってしまうなんて。俺はこの時、明美との関係について心底悩んだ。悩みに悩んで、そして泣いて謝る彼女のことを許した。本音を言えば自分の子供が欲しい。だけど明美との生活を捨てたいとは思わなかった。俺は子供よりも明美を選んだのだ。後で自分がどれほどそのことを後悔するかも知らずに。中絶事件から2年ほどは仲のいい夫婦でいられたと思う。俺は明美を尊重し、明美も俺を立ててくれた。ただ自分の子供が欲しいという気持ちに完全に蓋をすることは俺にはできなかった。商業施設や観光地で子供連れの家族を見かけるたび、俺はそちらを目で追ってしまった。ちょっと何を見てるの？いや、悪い。そんなやりとりを何度繰り返しただろう。明美は次第に俺を不誠実だとなじるようになった。自分と2人で暮らすことを約束してくれたのに、まだ子供なんかに未練があるのかと。俺は毎回強く否定できなくて、責められるたびに彼女に謝った。そんな関係が良くなかったのかもしれない。明美は次第に俺のすべてをコントロールしようとし始めた。見るもの、着るもの、食べるもの、すべてにおいて自分の管理下に置こうとした。過干渉ぶりは相当なものだった。うちの母親もうるさい方だったけど、明美はそれ以上だった。ある日、明美は俺が大事にしていた某バンドのライブ T シャツを
勝手に処分した。お気に入りだったのにどうして勝手に捨てたりしたんだよ。私のイメージに合わなかったんだもん。仕方がないでしょ。俺は危機感を覚えて、大事なものはすべてリビングから撤去し、自分の部屋に避難させた。その上で、俺の部屋の中のものには決して触らないようにと繰り返しお願いした。明美も分かったと納得してくれたはずだった。それなのに彼女は。ある土曜日の午後、俺は3日間の出張を終えてようやく家に帰ってきた。出迎えてくれた明美にお土産を手渡して自分の部屋に荷物を置きに行った。その時、嘘だろ？ない。子供の頃から大切にしていた本が、クラシックカーのプラモデルが、家族写真が、寄せ書きが、アルバムが、俺が大切にしていたものがどこにもない。俺はリビングに慌てて戻り、明美に問いただした。明美、勝手に俺の部屋に入ったのか？いろいろなくなってないか？ああ、全部捨てたわよ。全部捨てた？だったら何か問題でもあるわけ？俺はしばし呆然とした。捨てた？勝手に？約束を破って？どうして？なんとか今から取り戻せないかいろいろと考えてみた。だけど疲れた頭の中に満ちていくのは悲しみと絶望感だけだった。俺にとっては宝物でも他人にとってはただのゴミだ。それに収集日はおとといなのだ。きっと何一つ戻っては来ないだろう。何よ、邪魔だったんだから別にいいでしょ。男なら割り切りなさいよね。俺の部屋のものを勝手に触らない。そう約束したはずだ。したかしら、そんな約束。いつまでも古いものにこだわるなんてバカみたい。その瞬間、湧き上がった怒りは急速にしぼんでいった。この女に何を期待しても無駄だ。自分でも驚くほど自然にそう思った。古いものを捨てられたくらいでいつまでもうじうじしないでよね。じゃあ俺はお前を捨てる。悪く思うなよ。ちょっとフミヤ。気がついた時には俺は荷物を持って家を出ていた。湧き上がる怒りを抑えつけていないと往来で怒鳴り散らしてしまいそうだった。最近のネットカフェはサービスが充実していると聞いていたけれど、あれは本当だ。シャワーを浴びることだってできたし、コーヒーは飲み放題で漫画も読み放題だった。俺が個室でうとうとしているとスマホが震えた。発信してきたのはギフだった。ギフからの電話は結婚してから初めてのことだった。はい、もしもし、フミヤです。おい、こら、お前、うちの明美に何をしたんだ？泣いてるじゃないか。のっけから喧嘩越しのギフに俺はびっくりしてしまった。聞けば、明美が泣きながら義実家に戻ってきたらしい。何を聞いてもはっきりと話さないので、要領を得ないという。どうせお前が浮気したんだろうが、それを責められて逆ギレしたんだ。違うか？違います。俺の違いますは届かなかった。聞こえたけれど無視されたのかもしれない。義父はものすごい勢いで俺のことを罵り、反論する隙を与えてくれなかった。明日そっちに行きますと伝えるまでにどれほどの暴言を吐かれただろう。通話を終えた後もしばらく耳がキンキンしていたほどだ。翌日の決戦を前に俺は自分の気持ちを整理した。正直明美への気持ちはすっかり冷めきっている。今さら明美に何をどう言い訳されても許せるとは思えない。俺の父さんと母さんは俺が10歳の頃に交通事故で他界した。それ以来俺はずっと父方の祖父母の家で育てられた。両親が残してくれたお金もあり、祖父母の愛情もあって俺は子供時代を豊かに過ごせた。隣の家の火事に巻き込まれて祖父母の家が全焼してしまうまでは。俺はその日、両親との思い出のほとんどをなくした。残ったのは俺が小学校に上がる時に校門の前で撮った写真だけ。笑顔の父さんと母さんが写ったたった一枚の家族写真。
そんな写真を、大切な両親の形見を、明美は勝手に。思えば思うほど怒りが湧いてきて、俺はちっとも眠れなかった。離婚しよう。もうあんな女とは一緒にいられない。心の底からそう思った。翌日、久しぶりに訪ねた俺を義父は強く睨んできた。上がれと一言。リビングのソファーに深く腰を下ろして不機嫌な様子を隠しもしなかった。なんで黙ってる？何か言うことはないのか？明美はどこですか？話をさせてほしいんですが。お前とは話したくないと言ってるんだよ。何があったのかさっさと言え。頭に血が上るとこうまで話を聞かない人だとは思わなかった。俺は義父の神経を逆なでしないようできるだけゆっくりと話をした。まず俺は浮気などしていない。明美と口論になり同じ部屋にいるのが耐えられなくなって俺の方から家を出た。昨夜電話をもらった時はネットカフェにいた。まずは明美と話をさせてほしい。怒りを持続するのは案外難しいものだ。義父は次第に落ち着きを取り戻していった。彼が一言かけると奥から義母に付き添われて明美がやってきた。明美はうつむいたまま俺とは目を合わせようとしない。だが義母は違った。俺が挨拶しても無視してすごい目つきで睨むばかりだった。明美、お父さんとお母さんには何をどう説明したんだ？話してくれないか？俺の呼びかけに明美は答えない。うつむいたまま小さくなってまるで子供のように母親の影に隠れてしまった。仕方がないので俺はすべてを自分の口で説明することにした。俺が家を出たのは明美が俺の部屋に置いてあった大切なものを勝手に捨てたからです。突然のことで気持ちの整理がつかなくなって一人になりたくて家を出ました。俺は時間をかけて丁寧に説明した。思い出の品、記念品、宝物、そしてかけがえのない両親の形見。それらの大切なものを勝手に捨てられて自分の心がどれほど深く傷ついたか。捨てないでほしいという約束を破られたショックがどれほど大きかったか。明美と一緒にいることがとても辛く思えたんです。今こうして会ってみて改めて強い嫌悪感を覚えています。もう夫婦としてはやっていけない。申し訳ありませんが離婚させてください。そんな、嫌よ。離婚なんて嫌。突然明美が叫び出した。髪を振り乱し腫れた目を血走らせて反響乱といった様子だった。ごめんなさい。もう二度としないから。謝るから許して。捨てないで。明美、お前どうして文也くんの大切なものを勝手に捨てたりしたんだ？私、文也には私だけの文也でいてほしくて。留守の間に部屋を覗いたら私の知らない写真や品物がたくさんあったからイライラして。そんな理由で？付き合う前の思い出は誰にでもあって当然じゃないか。だって私には関係なかったし、私だけの文也でいてほしくて。もしかして子供が欲しくないって言ってたのもそういう理由からなのか？俺と二人だけでいたかったから、だからせっかく授かった赤ちゃんも勝手に下ろしたっていうのか？それどういうこと？義母が目を見開いた。何も聞かされていなかったのだろうか。明美、子供ができないのは文也くんがどうしても欲しくないと言うからだってそう言ってたじゃないの。あれは嘘だったの？あなた勝手に下ろしたの？間違いなく勝手に下ろしていましたよ。同意書に勝手に俺の署名と捺印までして。なんてことを。だってと明美は泣きわめき始めた。追い詰められるといつもこれだ。見ているだけで嫌な気持ちになってくる。仕方ないでしょ。欲しくないのにできた方が悪いのよ。文也だって私が欲しくないと言ったらそれで納得してくれたの？もうそれでいいでしょ。蒸し返さないでよ。おいおいと泣き始めた明美の背中を義母がゆっくりと撫でている。リビングに沈黙が降りた。そのままどれぐらいの時間が経っただろう。義父が大きなため息をついた。文也くん、申し訳なかった。私からも謝るよ。娘可愛さに君の話をよく聞きもしないで怒鳴ったりして悪かった。
いえ、分かっていただけたなら。どうだろう。娘もこうして反省している。離婚の話はなかったことにして、もう一度やり直してもらえないかな。考えてみれば、物を捨てたくらいでせっかくの夫婦関係をダメにするなんてバカバカしいじゃないか。静まりかけていた気持ちが義父のその一言を聞いてまた荒れ始めた。物を捨てたくらいでとはなんだ。この家族の価値観はどうなっているんだ。あなたは自分の親の形見を邪魔だからなんて理由で勝手に捨てられてもさらりと受け流せるんですか？あなたが大事にしているものを今から俺が全て捨てても平然としていられるんですか？だったら今すぐ大事なものをここに持ってきてくださいよ。いや、それは違うんだ、文也くん。私は、明美は俺の大切な思い出を踏みにじったんです。二つとない思い出の品を勝手に捨てたんです。物を捨てたくらいでとはなんだ。もうこれ以上あんたたちと縁なんか結んでいたくない。離婚する意思は変わりませんからね。唖然呆然の義父と義母、明美は突っ伏して泣き始めた。俺はそんな義実家の面々をそのままに黙って帰路に着いた。明美も義両親もその日はそれ以上俺に連絡してくることはなかった。もう二度と明美と義両親には会いたくない。金輪際顔も見たくないし話もしたくない。そんな強い思いから俺は弁護士を立てて離婚の調停を進めた。こちらが下手に出ると向こうはつけ上がるばかりだ。どこまでも厳しくいくつもりだった。案の定調停は難航した。どうしても明美側が離婚に同意してくれない。けれど有能な弁護士の先生は大事なものを失った俺の悲しみに深く同調してくれた。悪縁を断ち切りたいという俺の思いに応えて粘り強く交渉してくれた。おかげで俺はとうとう明美と正式に離婚することができた。俺がめでたく独身に戻ったのは義実家でのやり取りから半年後のことだった。その後俺は引っ越しをして心機一転、新しい住まいで新生活をスタートさせた。明美は俺の職場のことも知っているから離婚後も干渉は激しかった。会社に乗り込んでこられて迷惑したこともある。仕事帰りに待ち伏せをされて嫌な思いをしたことも数知れない。結局俺はまた弁護士さんの力を借りて裁判所から接近禁止命令を出してもらった。俺からの強烈な拒絶をようやく理解してくれたようで、それ以来明美の姿は見ていない。会社の同僚は離婚の理由や明美の粘着のひどさを知って俺に大いに同情してくれた。次こそは素敵な奥さんを見つけろよと合コンやマチコンにも誘ってくれた仲間もいる。俺は今度そんな仲間たちと一緒にマチコンに参加してみるつもりでいる。最初の結婚では散々な目に遭ってしまったけれど、俺は家族を持つことを諦めたくない。両親を思わぬ形で失ってしまったから、どうしても自分の家族が欲しいんだ。つまらない執着かもしれないが、これが俺の本心だ。失ったものはもう戻らない。これからは前だけを見て進んでいく。いつか素敵なパートナーと出会い、子供を産んでもらいたい。そして家族揃って両親のお墓参りをして元気にやっているよと伝える。それが俺の将来の目標だ。